はい、ピースケです。ドラクエイレブンやっていきたいと思います。今日は、最後の鍵で、まだ取りに行ってなかったのでちょっとこれを取りに行きたいと思います。ちなみに最後の鍵はこの過去に戻った時の神の民の里の、長老がいるところですね。ここで取れます。ということでやっていきたいと思います。レッツゴー。はい、1個目はここですね。サマディの入り口入ったすぐの井戸のとこになります。ヘロー。いや俺本当に全然取ってないからアイテムがあった。ここですね。入って左、いたかぞ。何があるんだろう。マグマの石だけだね。ということで次行きたいと思います。はい、着きました。次はデルカダールの地下牢獄の、仮装ですね。あのカミューと一緒に初期で捕まってたところになります。出ていかないんですねこれ。あ、そんなもんね。なんだと？お宝だ。はい、もう盗賊を指南。ターバンとマント、ドクロの兜。これ今更ですよね。もう倒したっていうところにもう海賊を取ってるっていう順番逆ですね。はい、異常っぽいですね。というわけでカミュとの思い出の場所でした。次行きます。はい、来ました。次は荒野の地下迷宮のこの一番奥ですね。奥になんか4つぐらい鍵が。うわ、びっくりした。怖いな。入れるみたいですね。入れないですね。降りましょう。おお、メタルキングベスト、いいね。そして、おお、出た。出やがったな。スキルの種ですね。ほい、ゼロして、軍人制服ロン、マーシャル、なかなかグレイグかな。ここは何もない。何もない。
ということで次行きたいと思います。はい、続いてソルティコの町へ来ています。で、場所はここですね。この民家の中です。はい、もう虹色の雪、ここですね。ちょうどまあ、っすぐ降りてって家に入れば OK っていう感じです。はい、では次に行きたいと思います。はい、続いてがダーハルーネのここですね、に鍵が開けれるとこがあるみたいですね。押してみよう。お、なんか進化の奇跡。そこはおー、メダル。そして5万ゴールドか。猫、ここは全部入れないですね。入れないということで、こんな感じですね。ただ外にあるっていう感じの場所です。はい、じゃあ次行きます。はい、続いてはここですね。プチャラ村の、この遺跡のとこの入り口付近の扉ですね。扉っていうか祠みたいな。はい、みんな取れる金塊。ね、で次行きたいと思います。はい、で最後の鍵の場所来ました。あ、なんか回復しちゃった。次がここですね。どこだ、バンデルフォン東の島ってところで、スライムの島ですね。プチャラオ村から、上の方行くとある感じです。おー、生と死の指輪、命とドクロ、なるほどですね。地図メニューで見ると、あれ、ここですね。なんで下からプチャラオ村が多分右下の端ぐらいなんですけど、ここから行ける、あの上に伺うとこれいうような感じですね。なので次行って、次行きたいと思います。おすぎみたいです。はい、続いてはここですね。ホムスビ山地北の高台ってとことで、まあ、地図で見ると全然喋れない。ここですね。ケトスに乗って、空から行くところですね。はい。で、奥に行くと、これがある。何がもらえる？もう灼熱の部分。インフェルノソード、サラマンダー、フレームカッター。灼熱の爪、レンドローがめっちゃある。いいですね。じゃあ次行きたいと思います。はい、続いてはメダチャット地方の西の高台でございます。ぴょん、こうですね。で、世界地図だとこの下のとこ、左の真ん中ぐらいとこの、また空から行くやつになります。ほら、何が入ってる。よし、3枚、いいね。はい、ということで次行きたいと思います。急ぎ。はい、続いてはナプガーナ密林の中央の高台ですね。はい、一番奥で、ちょうど中央にある空から行く高台になります。何がもらえるんだ。木の水晶、なるほど。ちなみにここマドハンドのジャが出るんですけど、マドハンドジャが出るんですけど、これを倒すとこれ出るかな。これは出ないわ。あ、出た出た出た。はい、
この窓ハンドはこういう感じでメタルハンドが出ます。やばい、マルチナとして MP 使いすぎたな。で、改心必中で、ここは倒すのはい、というわけで次行きたいと思います。はい、続いてが名もなき島ですね。地図で見ると、左下の、ま、船で行くとこなんで白の入り江あたりにルーラして降りてくる感じかと思います。はい、そしてなんだ、千女神、戦女神の経典、アテナの冠、アテナの衣、誰の装備だろう。みんな見つけた。はい、では次に行きたいと思います。はい、続いてはメダチャット地方の西の島ですね。これも白の泉から上に、今度は下に行くとさっきのところで、上ももう一個左の場所がありますね。はい、なんやらほい、おー、メタルキング、やばい、誰で倒す、マジだ、すごいよメタルキング、おお、はい、というわけで次行きたいと思います。はい、続いてはここですね。クレイモラン城のお城の中入って、エレベーターで地下に降りたところですね。はい、で、おお、なんだそれ、ロイヤルチャーム、ロイヤルバッジ、セット装備かな。そして時の水晶、おおっていう感じですね。ふいふい、というわけで次行きたいと思います。おお、水晶ユリが見つけた。あ、これクエストですね。クエストの水晶竜ここにあるみたいなので気づけてください。ちなみにこの最後の鍵のこれですね、クレイモラン地方木製の高台が左の一番上のところの星のマークのところですね。はい、これ空から行くところになります。お、大体天井も白く、ほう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 みたいですね。それとクエストのやつがありますよっていう感じです。じゃあ次行きたいと思います。はい、来ました。ここが多分最後ですね。最後の鍵のラストの場所になります。なんかいる、え、なんかいるわ、おりゃ、だったか。いや、いや、強いんだろうか、きっと強いんだろうか。
げ強いな。油断してたわ。よし。やめて。反対攻撃はすごいだろ。え、アフか。ミスった。あ、どうしよう、よかった。ホステミスった。普通に強かったわ。何一体だよ、ね。ここで取れる。オーリハルコン。いいね。何それ。ミネルバティアラ、ミネルバドレス。おー、ということで最後の鍵、動画はこんな感じでした。はい。なんかレシピ系で結構強いやつが多いっぽいので、まあ、ここでしっかり取って、はい。鍛冶屋をね、頑張ってやっていきたいと思います。はい。それでは、皆さん、なんか言うことなくなっちゃった。はい。ということで、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価お願いいたします。それでは皆さん、ピースな一日を、バイバイ。最後の鍵でした。